どうも JP です。素人が一からサウナメーカーを立ち上げています。前回のね話で、大きなね工場にドカーンとね材料を持って行って、そこでねいろいろ興奮したんだっていうね話をさせてもらったと思うんですけども、今日は事業の話ではないんですけど、今ね磯路、50約50なんですね、49ですけど、この50になったら体の運転の仕方変わるよねみたいな、そんなね話をしたいと思います。で、同世代の方なんかは非常に分かる分かるとかいうことも、刺さる話だと思うし、あと40のね、差し掛ろうとしている人たちにもなんかねこうじんわり、染み込んだらなというふうに思ってます。で、50になったらねやっぱりねちょっと変わってくるんですよ、体が。で、機能がね。で、これ明らかにねタイムリーなやつがあって、2、3年前からかな、やっぱりこう目がね僕ぼやけてたんでしょうね。でそれをやっぱり気づかないんですよね。うん、明らかに目がぼやけてるっていうところまでぼやけてないんで、字が読めないかって言ったら字は読めるんですよ。で、なんかね、知らず知らずの間に僕は読書をねもっぱらこうオーディブルに変えてたんですよ。で、オーディブルの方がね非常に集中できるし聞きやすい。実はこう読むっていうことがね多分しんどくなってたんだと思うんですよ。ぼやけるから。でぼやけてる自覚はなかったんです。で久々にねこうやっぱブランディングだとかマーケティングだとかね、そういった本をねやっぱ読みたいなと思って事業を進めていく上でね。でオーディブルって種類がやっぱり少ないので、この本読みたいと思ってもオーディブルになってないやつっていっぱいあるんですよ。でマーケティングの本かなを、4、5冊ぐらい読んだんですけど、そういうねこう本で読んだんですよ。でするとねやっぱぼやけるんですよ。おおみたいな。でこうぼやけるなみたいな話をねこう棟梁にねしたらね、はいはいはいみたいなこっちに来たかみたいな感じでこれ一番弱い老眼鏡ってパッと渡されて、でこんなん俺はいらんかもパッてかけたらめっちゃ見えるんですよ。くっきり見えて、あ、こういうことだったよなっていうね、身に染みて分かったっていうね、体験がありまして、だからやっぱりこう50とかに、なってくると明らかにこの体の機能って変わってくるんだなということをね最近知りました。で文字を読む時はね最近老眼鏡をかけるようにしてます。するとねやっぱり集中が割とできるんですよね。で、こういうね受け入れがたいですけど、年を重ねるっていうのはこういうことでやっぱねそことおざなりにしちゃいけないなと思うんですよ。ちゃんと運転の仕方を変えていかないと良くないなと。なぜならば僕たちの人生は異常に長くなってるじゃないですか、やっぱり。今まではね70とか、何ですか、戦国時代とか50歳で、昭和の40年代ぐらいでも確か60代で死んでたんですよね。65とか67とかで、それを思うと今から僕ら100年とか生きる確率って結構高いじゃないですか。でそれを考えるとやっぱりね運転の仕方やっぱ考えないといけないなというふうにねむちゃくちゃ思うんですよ。でなんとなく僕の同級生とか話してると、あと70ぐらいで終わりやからなみたいな話によくなるんですよ。20年もうだらだらやってももうあと20年やみたいな。でも僕はそうは思ってないんですよ。もしね70で終わりやと思ってて100年生きたらあと30年どうするっていう、めっちゃ暇やし、むっちゃなんかもう惰性で30年も生きれないじゃないですか。だから僕は100年生きる設計で、今をね、考えてるんで、やっぱ、体の運転の仕方をちゃんとしとかないといけないなっていうふうに思うんですよね。で、なぜ100年って思うかっていうところも、また話したいんですけど、ただね、そら100年って思ってて設計してて途中で死ぬのはいいじゃないですか。
割と早く死んでもうたなとか思う程度でいいんですけど、70で設計してて、あと30年生きてしまった場合のことが嫌なんですね、僕はね。ってな感じです。で、今こう50でね、気をつけてるっていうことを、今からちょっとお伝えしたいんですけど、課題ね、人それぞれね、全然違うんですよ、課題って多分。もう棟梁なんか見てたらね、もう体力お化けですから、もう僕体力全然違うし、肝臓なんて多分何個あるんかな、肝臓いうぐらいのもう分解力なんですよ。どんだけ酒飲んでも次の日スパーンって起きていってますし、考えられない。で、僕はね、今課題に思ってることが5つあります。で、まずはね、この肝臓なんですよ。で、次腰ね。で、歯。この歯と、あとね、足首と睡眠。この5つなんですけど、ここがね、僕のウィークポイントだなというふうに思ってて、なぜ肝臓が弱いかと思うと、どう考えてもむちゃくちゃ酒残るんですよ、僕。他の人と比べてね。で、比較して弱いなので、僕は感じてるっていうところですけど、もう次の日の溶け方が尋常じゃないんですよ。もう昼ぐらいまで寝るし、もう12時越して酒飲むと昼まで寝ちゃう。もう良くないじゃないですか。もうほんで昼から起きて午後から仕事してもただのポンコツなんですよ。ほんまに。もうみたいな。眠たー、もうやる気起こらんみたいな。で惰性で仕事しても何のはかどりもないし。で去年ちょっと震えたんが夕方まで寝たんですよ。酒飲みすぎて。もうあれでねちょっと僕はおかしいと、これは良くないと思って、今はねお酒飲んでないんですよ。でこれはね別にずっとずっと飲まないでおこうとも思ってないし、時が来ればお酒飲もうとは思ってるんですけど、今ねノンアルですね。飲み会行ってもノンアルで過ごしてます。もうおもんないやつ代表みたいなもう八つ咲きにされてますね行った先々で。で多分僕が30代とかねめっちゃ飲んでたんで、あの酒飲まへんやつ嫌いやみたいなことをね多分連呼してたんやと思うんですよ。連呼してました。すいません。それがすっかりノンアル野郎になってしまったっていうね、もうブーブー非難合々ですよでもね本当に今見たくないんです。すいません。匂い嗅いで終わってますね。よう聞こえるわとか言いながら「なんやねんそれ」とか言って突っ込まれてね、さらっと笑って済ましてますけど、でこれがね僕肝臓ノンアルでやってますっていうね、気をつけてることね。で次ね、腰ね。腰はこれはね朝起きたら一番痛いんですよ僕。で腰はねまだ解決策がなくてどうやったら治るのかなと思いながら、ストレッチとかねしないとなと思うんですよ。で時折するんですけどやっぱ習慣になってないね。習慣になってないんで、これはちゃんとストレッチとかちゃんとして寝るっていうのをね習慣にしていこうと思ってます。で次ね、歯が課題なんですよ。で僕ね虫歯ないのにあの歯が食いしばりすぎてこなんかね痩せてる、歯茎が傷んでてそこがしみるんですよね。だからうまく噛めないんですよ。なのでこれがね痛い。で右側半分機能してないんですよね。で咀嚼が弱くなると良くないって言うじゃないですか。なので左手ガシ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 噛んでるんですけど、あのこれもねようやくですよ、めっちゃいい歯医者さん見つけて今ね歯石取りをずっとやってるんですよ。でこれで改善できたらなって思ってます。そのね歯医者さんの理屈があって、聞いてるとこれ話すと長くなるんで、これはいけそうだ、僕にぴったりだなと思って今ね通ってるんで、きっと噛めるようになるんじゃないか。今はね数ヶ月だけどちょっとだけマシになっていってる気がするんですよ。噛めるようにねまたなるんじゃないかと。歯をね使える期間が長くなるんじゃないかっていうふうに思っています。で
足首ね、捻挫癖があるんですよ、左足首。これね、僕若い時に、部活で思いっきり捻挫して、その時からずっとおかしいんですよ。おかしい、普通にね動くことはできるんですけど、あんまり強くないってことね。だからこう無理な動きするとだいたい左足捻挫また再発みたいなことになるんで、ここはね気をつけてます。スポーツする時はサポーターするとかね、そんな感じでやってますね。あとね、睡眠、これが課題です。もう最近ね、でも随分ね走るようになって、朝走ってるんですよね。30分走るんですけど、走るようになってから僕ね睡眠スコア上がってるんですよ、多分。これね、なんかうまいこと言えない、このねバンドで僕測ってるんですけど、以前のねこう走ってない時のデータがないので、実際僕が体感で感じてるだけなんで何とも言えないんですけど、睡眠スコアが僕ね今85、6あるんですけど、多分ね走ってない時70後半とかだったんですよ。それはねこのつけ出した瞬間のなんだろう、走ってない23日のデータがそうだっただけの話なんですけど、走り始める前にこれつけ出したんで、でこれはね睡眠むっちゃ僕課題、無呼吸症候群なんで呼吸が止まるんですよ。ちゃんと息してくれよと思うんですけど、CPAP とかね、こんな貼ったりするやつとかね、鼻呼吸に変えたりするやつとか、いろいろ試したんですけど、これねあんまり CPAP もねやっぱこうカラッカラになるんですよ、この辺が。でなかなかこう合うねもう改善方法がなかったんですけど、今こう走ることによって、あとね電球、部屋の照明を変えたんですよ。10時以降は必ず電球色に変えるっていうの。もしねこれ同じような悩みの方がいらっしゃったらやってみてください。僕はこれでね結構睡眠スコア上がってます今ね。はい。でこういうふうにね、50代って体のね運転の仕方を変えていかなきゃいけないんだなっていうふうにね、思ってて、で今ね僕が気をつけてるっていうことはこういうことになってます。で、これはね、ずっと活発に生きていけるっていいじゃないですか。でそれがねできるように、こう取り組んで、脳もね健康で、認知症にならないようにっていう方向でいければ、若い世代の方にもね喜ばれるでしょうし、家族にも迷惑がかからないでしょうし、こういうところをね意外と気をつけてやってますっていう、そういう話でした。はい、じゃあ次はね、何のテーマになるか分かんないですけど、また来週、配信しますので、ぜひ聞いてみてください。それでは。